物が売れない時代に物を作ろう、新しく作ろうって思う人たち減っていくでしょう。みんなに軍資金を渡し、それを全国で回していってもらう。そこからしか話は始められません。今の円安はアベノミクスの、ある意味で副作用だみたいなこと言われますけれども、はっきり言って間違いです、はい、だったらもっと早くに円安になってるはずなんですよ。何年経ちますか。自分のテンション上がることをやってるんだっていう意味で ETF に何かしら絡むようなある意味での投資ですよね。200円でできるのかどうかは私は知りませんけれど、申し訳ない、勉強不足で。まあでも私はどっちかって言ったら、その200円があるんだったら実体経済の方に200円使っていただきたいなっていう思う派なんですよ。ご自身のテンションの上がるものにお金を使われるっていうのは全然問題がないことなんですけれども、何が言いたいかってことなんですね。 GDP って何ですかって言ったら、みんなの儲けを足したものです。東京都の GDP っつったら、東京都民の、東京都内で行われているみんなの儲けを足したもの。日本国のということになったら、さらにその幅広がるわけですね。みんなの儲けを足したものが一体どんなもので使われますかってことなんですけれど、その内訳がどんなものがありますかって言ったら、個人消費、あなたが使うお金、そして民間投資、設備投資とかですね。で、続いて政府の支出で、輸出から輸入を引いたものってことなんですけれど、国内のものだけを考えると前の3つ、個人消費で民間の投資、政府支出なんですよ。で、この中で一番割合が大きいもの、この国にとってみんなの儲けを作る上で一番大きなエンジンは何ですかっていうことになると、個人消費なんですよね。6割近いってことです。つまりはみんなが物を買うという行為によって社会にお金がどんどん広がっていくっていうことなんです。だからこそ個人消費をまず強くするってことが何よりも重要ってこと。だからこそ30年不況になってるこの国では、まず減税で、まず社会保険料の減免で、悪い物価高が収まるまでの間、これは給付金を出す、さまざまな軍資金国から渡して社会にお金を回してもらうっていうことをしないと、これ国の経済立ち直っていかないんですよ。一番大きなエンジンを動かしていくということが重要だってことです。30年消費が弱ってる国の中で投資をしようかなって思う人が限られていくんですよ。物が売れない時代に物を作ろう、新たに作ろう、新しく作ろうって思う人たち減っていくでしょう。民間投資が行われていないという状態の、民間投資を行うというような決断をさせるためには、やっぱりみんなが物を買えているっていう状態を作り出さなきゃダメなんですね。じゃないとこっちにも行かない。じゃあ個人消費が落ち込んでます、民間も金出しませんっていう時に、誰が一番金出せますかって言ったら、政府しかないんですよ。政府が一番金出せるんだよってこと。金の出し方としてはどんなことがあるかって言ったら、例えばいろんな公共工事、これだけ災害が増えてるわけだから、さまざまな工事が必要でしょ。トンネルの崩落だったりとか、道路が陥没したりとか、いろんな問題があるわけだから、過去にやったもの、それをやり替えるっていう時期にも来てるわけですね。他にも様々ありますよ。国がいろんなものを買い上げていく、国に必要なもの、パトカー作るのにも車必要でしょ。で、いろんな役所とかで何かしら会議するときとかにも鉛筆出されたりするわけでしょ。オフィス家具も必要でしょ。いろんなものを政府の調達、政府調達っていう形で国が様々なものを買い上げていくってことで、社会にお金を広げることだって可能なわけですよ。政府が減税をする、政府が介護、保育、看護、公的な価格を国が直接間接的に関われるわけだから、そういうところにも賃上げをしていくとか、いろんなことをしていきながら、政府が金を出して個人消費が拡大していくような形を持って、その状態を民間が、だったら次金出していこうかな、工場を大きくしようかな、機械入れ替えようかな、喫茶店やってるけどテラス席作ろうかな、もう1店舗広げようかな、そういう形に誘導していくってことなんですよね。そういうことが必要であると。まずそこがクリアされなきゃその次の話にならないんですよ。まずやらなきゃいけないのはそこ。みんなに軍資金を渡し、それを全国で回してってもらう。そこからしか話は始められません。そういうことだと思います。ありがとうございます。アベノミクスは大失敗だと思っているんですが、それをどこの新聞もどこのテレビも認めない、そういう評論家はいますけれども、で結局アベノミクス大失敗じゃねえかっていうことを言って、
財務省も NHK もみんな土下座させてくださいって、まあ、お願いなんですけれども。ありがとうございます。アベノミクスが失敗だったと言われるどの部分が失敗だとあなたはお感じになられてますか？金融かな。でも、もう具体的に説明はできないんですけれども、ちょっと聞いてみたかったっていうことですね。今の円安はアベノミクスの、ある意味で副作用だみたいなこと言われますけれども、はっきり言って間違いです。はい、ごめんなさいね。事実関係そうじゃないんです。だったらもっと早くに円安になってるはずなんですよ。何年経ちますか？そもそもアベノミクスって何でしたか？私は安倍さんが行ってきた政治に対して批判する立場でおりました。ずっとです。参議院に6年いました。今も参議院議員なんですけど2期目なんですよ。1期目の6年の参議院では総理大臣がずっと安倍さんだった、ほぼね。だからこの間ずっと安倍さんに対する政治に対して批判をしてきたけれども、経済政策に関しては一定認める部分がありました。安倍さんという名前を聞いて全てが悪いというふうに置き換えられるっていうのはちょっと私健全じゃないと思ってるんです。いい部分もあるだろうし悪い部分もあるだろう、これ当然のことなんですね。で、経済政策をこれ 100% 褒められるかっつったら褒められません。アベノミクスと言われるものは何なのかっていうんですけど、安倍さん独自のものではないんですよ皆さん。なので安倍さんに対して批判的な人たちはアベノミクスっていうその響きだけで嫌がるんです。でも違う、中身を見ないと。話戻りますね。じゃあアベノミクスって何なんですか？経済が停滞した時に先進国のみならず自国の通貨を発行できる権利を持っている、力を持っている、国債発行ができるっていうような状況であるならば、当たり前にやる政策なんですよ。経済政策の当たり前を言ってるだけのことなんです。じゃあ経済政策の当たり前って何なんだってと、不況、経済不況、どんな状態を経済不況と呼びますか？皆さん頭の中にイメージしてください。小学生でも分かるように言いますね。世の中に回っているお金が減り続けている、この状態を不況と言います。十分じゃなければ当然給料として出るお金もないわけだし、お金が回らなければ話にならないわけですね。社会に回るお金が少ないという状態が不況。じゃあこんな時には何ができますかってことなんですけれど、国が経済政策として足りていないお金を継ぎ足していくことができるんです。例えば公共事業、仕事として国が発注をし、仕事を作り出し、お金を届けていくってことですね。それ以外にも政府調達、政府が必要としているさまざまな物品に対して国が買い上げていく。パトカーは車いるよねって、例えばいろんな会議があるけれども、そこで使われる鉛筆1本、これも政府調達で買えるんですよ。それだけじゃない、オフィス家具、さまざまなもの、いろんなものを、国内製品を買い上げていくことだってできるんです。景気が悪い時に国が何ができますか？仕事を作り出すこと。それだけじゃない、減税、他にも給付金、さまざまな形で社会に回っていないお金を増やしていくってことができる。この当たり前の経済政策、これがアベノミクス第2の矢に本当は入るはずだったんです。第1の矢何ですか？第1の矢、異次元の金融緩和、お金の量を増やそうぜ。第2の矢は機動的な財政出動、足りていないところにお金を出していこう。第3の矢はどうでもいい、はっきり言ってずれすぎてるから。規制改革的な話、景気が悪い時に規制改革なんてやっちゃダメなんですよ。話戻します。第1の矢と第2の矢がメイン。アベノミクスの失敗と言われた時に何が失敗だったか、今円安になってるんじゃないかっていうのは、はっきり言ったらずれた議論。そうじゃない、アベノミクスの失敗は第1の矢はしっかりとやったけれども、第2の矢、一番重要な30年の経済の疲弊を終わらせるような大胆な底上げ、減税、給付金、さまざまなこと、それをやらなかったんですよ。矢さえ飛んでない、飛んだとしてもその矢が刺さるのはお得意様、経団連とか自分たちの票、金につながるようなものにしか矢を飛ばしてなかったってこと。結果どうなりましたか？アベノミクス、金融緩和をやって財政出動をやったけれども、景気がそこまで良くなってないじゃないか。当たり前じゃないですか。第2の矢が足りてない上に消費税増税までやっちゃってるんですよ。消費税増税って何かって、社会に回ってないお金をさらにそこから間引く行為なんですよ。だからやっちゃダメなんですね。
なのでエノミクスの失敗だ、この円安はとかっていう話だけども、そうじゃない、その話じゃない。だったらもっと前にどうして円安になってないんだよって、おかしいでしょ。紛れもなく今の円安のもともと一番大きな部分は日米の金利差なんですよ。血を這うような金利が低い、ゼロ金利みたいなことをずっと来てるのが日本。どうしてゼロ金利付近をずっと来てるかっつったら、お金借りたい人が借りやすいようにするためなんですよね。でもそこだけやってもしょうがないんです。世の中にこれは需要がなければお金も借りたいって人出てこないんですよ。世の中で物が売れないのに俺は投資するぞ、今1店舗やってる店を2店舗に増やすぞとか、人をもっと雇うぞとか、工場の機械入れ替えるぞとか、新しく工場を作るぞなんて人そう多くないんですよ。お金を借りやすくしたとしても需要自体が喚起されていなければそこにお金流れていかないから。だから安倍さんの失敗は何だったかっつったら、第二の矢をしっかりと放たなかったこと、そして消費税を増税してしまったこと。これは財務省に対して借りがあるからしょうがないんですよ、彼の場合。覚えてますか、森友学園。自分の嫁が学校経営者と仲良が良くて、で国民の財産の国有地をただ同然で差し上げちゃったってやつ、結果どうなりましたかってことなんですけど、総理に忖度するためにいろんな公文書が改ざんされて、最終的には財務省の職員、地方財務省の職員が命を絶ってしまったんですよ。その背景に総理大臣がいた、もしくはそういった改ざんに関して総理のご意向みたいなものがあったってことになったら、もうこれ崩壊ですからね。そうなったとしたら財務省に対する借りを返すっていうことでは消費税の増税は決行する以外なかった、そういうことですね。でもそんなこと皆さんに関係ないですよね、はっきり言って。より景気が悪くなるというようなことを引き換えにされてしまったっていうことですね。なのでアベノミクスの失敗は何だったかって聞かれると、30年の不況を終わらせられるだけの力があったはずなのに、そこに対してちゃんと財政出動していかなかった、そういうことだと思います。